最近の私のクローゼットに入ってる。俺この間ね一人になって私のあのそれこそ昨日です。私、衣装どうぞこうのでこうやってやってたらこの服取ろうと思った瞬間にバッ出てきたんです。ダーン！一人でハラ腰抜かして思って。え、でもそれ多分猫見たらちょっとなんかあこのおじさんいい人じゃんってなると思う。懐くてなんかあそういう系ねみたいな。いやだからさそういう系ねやないねもうあのもう脅かそうと思ってたとしか言いようがないぐらい。いやそうかな。俺もいてハッってなったの。試してたんじゃん。なんかどうやら芸人らしいけど。いやあいつリアクションぐらい取れるやろっつって。バーンってあんまおもろいとこ見たことないけど。いやでもリアクションはどないなもんや。リアクションしとったわ。うん認められたって。でもその割になんか神さんにはもうまだまだこうニャーニャー言う。ニャーニャー言うてこんなやってな。こんな、なんかゴロゴロしようねん。かわいい。猫特有のゴロゴロしようんだけど。で俺と目を私が。いやね、そんなに嫌いなんか。なんでなんですか、不思議。わからんね。なんかあの、私がラジオ配信やってる、はいはいはい、あのみんなのエロオペラっていうのを集めてて。父福神でございますか。そうなんですよ、はいはい、ラジオをね、集めてて。はい、で、その、なんか一個あったのが、はい、なんていうんですか、あの、あるあるだったりとか偏見とかを集めてエロい。はいおそれをその私がオペラで歌おうっていうコーナーをやってるんですけど、はい、いいですね、面白い企画です。そこに、はい、あのなんか風俗で本番共有をする男は実家の犬にも嫌われているーっていうのがあるまた品のない話でございますが。品はないけど。おいいね。なんか分かるじゃないですか。分かるだろうね、おそらく。おそらく、うん、そうですよ。で俺のことちゃうんかそれ。だから誰が本番嫌いしてるのかなみたいな。まあまあいいのが猫じゃなっただけで。猫にも嫌われているいやーそうやね。そうや、いや俺はあんまその風俗には行かないから私はあれですけど、ね、でもなんかそのカテゴリーだし。あ、でもいろいろそういうの集めて面白いね。めっちゃ、ね、めっちゃあります。もう半年以上やってるので。それこそそれを一個ずつ TikTok で上げていったらどうなの。上げてますよ。あ、上げてるんだ。すいません。で、ね、22,000人。うわすごい、俺は400人以上増えないね。あ、ほんまですか。TikTok、エロネタやったらいいんじゃん。エロネタは妖精は忍者で忍者エロ忍者何を見るかなってなんかこうちょっとずつ覗きしてる。なるほど、ちょっと考えますわ。忍者のこのなんかあれのですか、なんかこの、はい、こういうやつですね、忍者のこういう感じ。はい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 、あの、はいはい、なんか出てきた。何が出てきた、これ何が出てきた。あ、そうそう、あのアクサダイエット、はい、こうなんか、はい、隠れ身なのちょっとね、はい、敵が来たってこう逃げたり、こうやってスパダカ見えた。あー、私がスパダカ。TikTok 一番厳しいですから、エロに。エロに厳しい。即番。嘘、はい、ほなあかんやんか。足切りセーフ。でも多分あかん、全裸もあかん。全裸あかん。やっぱでもモザイクとか入れないんじゃない。モザイクどうでもアウトなのかな。多分ちょっとアウトかもしれない。その割にあれも女子のおっぱいブリンブリンさせるダンスはオッケーなんか。ほなそうなんですよ。はいやねん、あれおかしいじゃん。 TikTok 運営間違えて、おっぱいブルンブルンしてるで。もうずっと見てる俺。いやでも多分それがないと TikTok 再生回数いかないから、そこだけは許してるんちゃいます。ああ、じゃあチンチンブランブランあかんねん。でも私は見るけどねまあまああの見られるのも恥ずかしいから、ね、後輩にそんなん見られるの。じゃあ続きましてのご写真いきましょうか。こちらでございます。どうも。おっぱいブランブラン。これはね、あのなんかすごい体がねでかくなっちゃったっていう、朝起きたら体がでかくなってるっていう、私ちっちゃかったのにっていうコントをやるためにユニクロのこれ子供服なんですよ、はい、上下140の子供服に体突っ込んで入ったんですよ。でもなんかすごい、逆に言うたらそのコントよりも何よりもちょっとおしゃれやん。マジですか。うん、なんか普通にこういうスタイルってこんなちょっとお腹が面白いなってるぐらいで、ね、でなんかでもお腹がなんか想像以上に面白かったから、ああこうやってネタバトル行こうって思って、ああちょっとめちゃくちゃね、ああ下品な話なんですけど、ああこのまんまの体型で行きたかったんですよ。面白いから、ああ面白いって思って行きたかったのに、ああなんか朝めっちゃでかいうんこ出てお腹引っ込んじゃって全然脂肪が乗らなかったんです。ああ、じゃああなたも、はい、こんなん言うたらそうイカ吸いタイプなんですか。いやその、ま、ず出たらスッとシュッとなる。出たらスッとする。イカ吸いではないんですけど、でうわってきちゃうと思って、うんこ溜めてなかったと。でも我慢できないじゃないですか。まあそりゃそうやな。
でなんかめっちゃ痩せちゃって、この時はピークで面白くて、これ友達にみんなに見せてめっちゃ笑われるって。いやでもこういうなんかスンといつも、はいはいはい、あてがもこの私綺麗でしょみたいな、はい、スタンスでいるのに、はい、こうだからってなんかレイが出てるの面白いって言って、ちょっとでも私はだからそういう方向で見なくてエロい方向で見てしまってますよ。なんて言ったらへそ出しのセクシーなお姉ちゃんで見ちゃってるかもしれない。そう、はい、ちょっとニュアンスが変わっちゃってるかもしれない。そのなんか本意じゃない、本意じゃない、本意じゃない、だからあれじゃないの、そのお子さんの服を着ているっていうのはお子さんの服っぽくないからじゃない。まあそうですね、なんかキキララとかあんなんとかやったらいいんじゃない。キキララも興味ない なんかね、年齢は変わんない設定やったんですよ。ああそうなんだ。ただなぜか体がでかくなったっていうので、なんかちっちゃくなろうって、ね、圧縮袋とか入ろうかなって思ってて、今度すごいななんですけど、はいはい、すごいこれでもネタバトルでやったんですけど、はい、なんかね9位とかだった時はこれ私あ見てるのかな、言ってたかな、どうですかね、一番最後のネタバトル、あじゃあこれこの間のやつ、ね、あそうですそうですそうです、なんか全然お腹出なくて、難しいなって。でもまあなんか無理やり太るっていう、考えてますね。いや無理やり太るっていうのもなんかあんま面白くないかなと思って、これはまあ確かにそのネタのためにね、そのわざわざ太らなくてもいいのかもしれない。そうだし、なんかこのまま行ったら面白いかなとか思ってるんですけど、やっぱなんかキャンに合わないから太るのやめよっていう。なるほどね、うん、まああんまりね大きく大きくなっててもね、でなんか面白いんですけどね。いや面白いよ、面白いけど、うん面白いけど、そのなんか進撃的なお仕事としてはさどうなんやねんってなっちゃうじゃない。うん、まあそうですね、森久美子さんみたいになってみようかな。面白いや面白いよ、そら面白いよ、でっかい声のでっかいおばちゃん、でっかいおばちゃん、いやそれもうマツコみたいな話やもんだから、面白いけど、そこまで太れるかどうかですよね。いやいやもう太らんかなくて、だってあなたグラビアとかやりたいんでしょ。いや今あんまりそんな、まあ、もう26なんでもうそろ終わりかなって。あそんなもんなんだ、まあそうかな、はい、26歳なんで、もうそこは、うん、美容見せていくのはちょっとちゃう、なんか多分あれですね、方向性を変えないといけない。そうへえー、なんかすごいね、あなたそう瞑想もするけれどちゃんと方向としては定まってこう、そこに走っていこうとするっていうね、うん、続きましてのお写真のこちらの私でっかっていうこれこれ私ねこう見たことあるんです、多分前も見せていただいてますけど、これ何回見ても面白い全員同級生なんでしょ、小学校3、4年生の部で私4年生なんだけど、でかっていう、小学生小学校3、4年生ですんで、でかっみんな、したら前の子が3年生で後ろの子が4年生なんですよ、マジでかっこれはね、保護者混じってるぐらいの大きさよ、面白いわこれ面白い、みんながおられる人と思われへんもんね、うん、本当に男の子よりかだいぶでかいね、でかいんですよ、そう同じ台に乗ってんのになんで私こんなでかいんだろうせめて前の方の段におれやなんでお前高い位置の方に行くん、ほんまに面白いな、これはいい、このお写真何回見てもいいですよ、でかっていうね、ええ、ハプニングや、ハプニングじゃないよ、ハプニングだよこれは、でもだってもうガリバー旅行記やん、みんなに押さえつけると、うん、いや面白いお話、あもうでお時間でもあれでございますけど、うん、告知がございますでしょ、告知あります、ね、あの4月の8、ね、9の土日に、はい、Z 世代新喜劇というのが、はい、セカンドシアターでありまして、はい、なんとチケット20枚持ってます、わ、ね、大変だ、売らなきゃね、買ってください、いやそれは買うてくれるよ、お願いしますだからその、オンラインとかそういうなんかチケファニーチケットとかそのじゃなくて、もう大塚ちゃんに直接連絡して見に行きますと言ってくださったらってことですね、はい、ね、それこそ本当に今をきらめく、人間ごっこも出てるんでしょ、確かその日、あ出てます出てますね、はい、それはもう大大盛り上がりですよ、そらこれ20枚はそのいつの日か選べるんですか、選べます、あじゃあ4種類ある、じゃあとりあえず 4種類ってことで、土曜日80枚もらってるとかいうわけじゃないでしょ、じゃないです、じゃあまあまあ合計20枚、あ5枚ずつだ、じゃあ、はい、1公演5枚ずつ、まあ、売ればみたいな、はい、だからまああれですよね、5人めっちゃコアなファンがおったら、うん、1234っていうので売れる、はい、ああそうですね、さすがにね、その同じの何回も見る店、はい、同じの何回も見せるのは違うかな、いやいや、まあ、それはあなたがちょっと変えた方がいいんじゃない、ちょっと歌声の入り方変えるとかね、どんな話するのか分からないけど、前回のあれは誰か台本はどうなってんの、あれは
俺と知らない知らない。前回のはなんかタキお兄さんかな、はい、シナノさんが2週目だか擬音かでリーダーの時にやった台本をやる。ああじゃあ今回はじゃあ佐藤くんと、が作った台本ってなりますよね。なるのか。前回の出演した方がそう言ってて、僕はどうするんやろうって思って。へえー、まあなんかその辺はちょっとね、なんかいろいろあるよね意見が。その一から自分たちで作んないと Z 世代新喜劇じゃないんじゃないかとか。そりゃそうでしょ、私は思います。やってる方向演とやってることは一緒じゃないかとか、うん、いろいろありますか。だってそれはだって大塚ちゃんとかがどんな新喜劇を作るのかを見たい人もおると思うよ。いますかね。いやそりゃそうだって、うん、だそういうのやったらお金を払う価値があるけれど、うん、ですね。そんなわけでございまして、あと告知はそれぐらいでございますか。あとまあそうですね、4月後半にもあるんですか。北新地屋館学校、はいはい、師匠の、はいはい、あれが4月の20、23の日曜、はいはい、土日にあります、はいね、まだチケットは渡されていません。あ、それはね、多分それはおそらくあれじゃないですか、秋さんとかもおられるから、うん、おそこ掘ってても頑張らない。大丈夫ですかね。じゃないですかね、それは勘弁したとこ出られるやつですね。あ、そうです、そうです。ねえねえねえ、先週は野崎君に指摘をくださいましたから、うん、してもらいましたから、埼玉でね、うん、あ、ね、そうや、そうです、もうそんなことありましたからね、あ、なるほど、それがあると。あと地中人とかそのあの辺の告知とか。あ、ラジオ配信ですか。はい、まあいいの。あー、まあどっちでも。あ、まあまあ、じゃあそれ聞いてくれたら嬉しいですけど、はい、っていう。あれ毎週決めてやってるんですか。毎週日曜日の夜10時から30分から45分やってます。はい、やってます。ぜひお聞きください。あれツイッターで聞けるんですね。ツイッターで聞きますし、ね、なんかゆりさくんがその後、ゆりさくんと2人でやってるんですけど、はい、なんかスタンド FM とか、はい、Spotify とかそういうところに流してくれてる。おお、なるほど。あとじゃあ結構、はい、結構いろんなところから聞けます。なるほど、ポッドキャストとかにも聞けるみたいな。聞けます。なんかもうエロい話ばっかりしてる。あ、いいんじゃないですか、そういうね、うん、なんかそういうマイノリティを攻めていた方がいい。なんか入沢君が下ネタになると饒舌になるんですよ。ああ、まあ持ったことあるもの、そういうことはあるかもしれないですね。違うとか言って、なんかめっちゃ動物に入ってくるんですよ、はいはい、それがおもろくて。ああ、いや、まあなんかね、ぜひ機会がございましたら皆さん聞いていただきたいなと思います。お願いします、ね。で、じゃあ私の方から告知を出す。23、24、25、うん、福岡の方のね、お芝居に、ちょっと私が原案で書かせていただいた、お芝居を脚本の方が作ってくださって、それの演出をねちょっと福岡の方の荒野でさせていただくことがありました。私も出演させていただきます。もしよかったらね、まるでね、これっていうのは出てないでございますけど、うん、まだもしよかったらその日開けておいていただければなと思ってございますけど、それよりもね、カッパさんの方からちょっと告知をね、いいですか、はい、していただこうと思いまして、ちょっと間もしできましたら、ここの店主のカッパさんがね、この度芸能生活、お邪魔します、はい、どうぞ。お邪魔します。はい、すいません。はい、どうも。はい、まあ一応僕ここで、はい、マスターさせてもらってますけど、はい、一応役者なんでございます。いやいや、はい、一体何すんのでおなじみの、おなじみかな、はい、ねのねの弟子もやっておりまして、はい、そこからですね、ちょっと40年経ちまして、はい、それをメモリアルなお芝居をしようということで、はい、長老伝という長老伝、はい、こういうお芝居でございます。はいはい、これ中島ラモさんってわかりますか。知ってます。はい、おー、知ってる。19年前に酔っ払って、ね、階段から落ちて死んだ人なんです。すごい。人と僕すごい仲良くさせてもらいました。で、一緒にタイとかね、はい、ネパールとか一緒に行って、はい、コントしたりとかしてたんですけども、ラモさんが書いた小説を、で、僕がお芝居するんですけども、はい、ラモさんが本に生かした本、小説とか本になってるんですけど、はいはいはい、それを僕芝居するんですけど、ラモさんが、あ、それするんやったら、本に載ってないけど、はい、カッパのためにラストシーン書いたろうと思って、書いてもらったラストシーンをやりますので、はい、本読んだ方でも、あ、こんな終わり方みたいな、あ、なるほど、ラストシーンになると思います。はいはい、必ずしも本を読まないと楽しめないわけじゃないですか。あ、そんなことないです。そんなことないです。ね、はい、でも、この出てくる主人公がおじいちゃんなんですけど、はい、結構やっぱりラモさんのこと思い出すぐらいのキャラクターなので、ラモさん大好きな人はぜひ見に来ていただきたいと思っております。はい、ありがとうございます。でも日にちがかぶって、どっちですか？4月の。ほら。4月7、8、9。あ、全然みんなこっち行ってください。あ、でもね、これ、はい、7日はないやろ。7はないし、ね、
八時間が2個あるんですよ。なんで、うん、あのはしごできる。あ、そうだ。1時4時ですからこちらは。はい、1時4時なので。うち2時6時やから。はい。はい、どっちか。あ、4時見た後6時に行けますね。ね、はい、なあの道頓堀ザザで789とやります。はい。7の金曜日は19時7時から。はい、はい、で8の土曜日は2時と6時。はい。で9の日曜日は2時からなんですよ。はい、だからあの大塚レジャーの見に来たんですよって受付で言ってもらったら、はい、特別に、はい、そうですかって言ってもらいます。嬉しい。いいですね。そんなこと言ってもらえないの。そうですかと、はい、はい、よろしくお願いいたします。チケットおいくらでございますか。チケット4000円、はい、で当日5000円なんで、はい、もうできるだけ早めに来る。すごい、前売りよりか1000円高くなるんですね、当日がね。すごいな。なので前売りでぜひ買っていただきたいと思っております。道頓堀ザザ、よろしくお願いします。ハウスの方で、あと、そうですね、大きい方で、はい、でね、大きい方で4回もやります。すごいですね。困ってますね。よろしくお願いいたします。私もね、見に行かせていただこうと思います。本当に、はい、本当にね、ぜひぜひ。何らかにもし来れたらね、はい、よろしくお願いいたします。ぜひ行かさせていただこうと思います。お邪魔しました。ありがとうございます。ごめんね、前ね。いやいや、40周年ですよ。私なんか一回、私の、はい、吉本関係ないけど仲良くしてもらってる作家さんと、はい、めっちゃ中島ラムについて語るってやりました。あなたなんかそういうところの素養とかあるからね、いろんなこと知ってはるから、うん、中島ラムさんとかね、私はもうほんま破天荒な人でしか見たことなかった。なんかゆるゆるのおしゃべりで、なんかやってんのちゃうからぐらい。私その人物よりも本しか知らないから。あ、そうなんですね。はい、まあ、まあ、あのそんなわけでございまして、こんなもので面白いな、楽しいなと思ったらぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。なんか最後言い残したことございましたら、バイバーイ。ありがとうございます。というわけで本日は以上です。どうもありがとうございました。ありがとうございます。すみません。モリテンラブヨシ、ああ。